放たれた真紅の矢を襲い来るコント怯える切なさえ禁じられた惑星で静かに始まる英雄伝説色なくした記憶にも青い炎は燃えている灰が消えた次第に抗い壊れた空を照らすだろう大志だけよ遥かなる海へ打ち鳴らせよ勇気のドラム声高らかに勝利を叫ぶ命震わせ曲げる運動体をリラックスして伸ばしていきます平和でよろしい3,4,5,6,7,8そこにあることが当たり前だと思っていたなんとなく過ぎていく穏やかな日々毎日目にしている街の風景繰り返される日常につまらないと感じられることの幸せ人は失って初めて気づくんだ何の変哲もない日々の大切さに
勝ちをもらうぜ、ヤマトさんよ。特訓の成果を見せてやる。今日もイケイケだな。喧嘩でもゲームでも俺は強い。知ってんだろ。いい加減理解しろ。負けるのは常にてめえだってこと。前か、ヒューゴくん。まだ、勝負はここからだぜ。試合終了。いつも通りの展開だな。いいか、俺は負けねえ。最強の俺に歯向かうのは無意味だ。わかんない。てめえ。お、せこい勝ち方をしやがった貴様は神聖なメガロボファイター2を侮辱した。よって貴様には制裁を加える。ああ、何言ってるダーゴ。熱くなんなよ。ただのゲームだろうが。てめえのプレイには愛がねえ。勝ち方がせこい場合、勝負は脳幹だ。どんな手を使おうと勝ったが勝ちだ。問答無用。お前に教えてやるよ、俺たちのイズムを。どら、マジか。バカは死んでくれ。この野郎。どら、一大事ヤマト。路上で喧嘩、警察に補導され反省の傾向が見られず一泊。あまりかっこいい状況とは言えないな。はい、ありがとうございます。誰だってね。僕は浅見テル。君とは程遠い優等生だよ。浅見テル。そう、テルって呼んで。死にたいのか、テル。さすがだ。ねえヤマト君、ここを出たくない？はあ？警察には話を通してある。君は釈放だ。それ。シャバの空気はうめえ。僕が来なきゃもう一日延長ってところだったね。恩着せがましいやつだな。で、何が望みだ。喧嘩の天才である君にぜひ受け負ってほしい案件がある。ほう、この俺に誰をぶっ倒してほしいんだ。やってくれるなら君たち不良のたまり場メガに来て、詳しいことはそこで。なんでゲーセンなんかに。今ここで言えよ。君は留置場で一泊だろ。一度帰ってシャワーでも浴びてきたら。
そういやそうだな。そっか。ったく、もったいぶりやがって。今月に入って2人目の失踪者が出ました。行方不明になったのは、その時驚いてコーヒー先生にかけちゃって。それはかなりまずいじゃん。アスナだから笑って許してもらえたけどさ、アスナってそういうところはどんくさいよね。何よひどいな。もういやいや、普段から完璧すぎなんだから、それくらいが人間味あっていいよ。じゃあね、私こっちだから。うん、じゃあまた明日。あの子はどうでしょうか？違います。違う。あの子は？おお、彼女ならアーシェム様のイメージにぴったりかと。そう。我々の記憶に転写されているテラー氏の言語で対話も可能ですので、緊急時には対話にてご対処。わかりました。お気をつけください。戦士を抹殺する。ただいまって誰もいないか。またやっちまった。ごめんな、みんな。死んだはずだ。殺されたわけじゃない。なんでこんなものを見るんだ。俺の頭はどうかしちまったのか。ヤマト、いる？ヤマト、清香か。お、顔色悪い。もしかしてお腹減ってる？私ご飯買ってきたんだ。腹減ってねえよ、帰れ。
ったくった。お腹空いてたんじゃん。でもすごい食べっぷりだったね。せっかく買ってきたんだしもったいねえだろうが。もういい加減子供みたいな喧嘩やめてよ。男にはなどうにも引けねえ時ってのがあんだよ。ただの意地の張り合いでしょ。もう次は絶対やっちゃダメだからね。次？え？そうだ、こうしちゃいられねえ。元気になったみたいだし、私はもう行くね。ありがとな。あのさ、街を歩いてたらさ、また感じたんだ。何を？なんか違うっていう感覚、違和感っていうのかな。この街ってなんていうか偽物って感じ。偽物？うんうん、いいの。じゃあまたね。違和感、偽物、確かに俺も似たようなもんを感じているのか。そろそろ時間か。メガに来いって言ってたよな。よりによって待ち合わせがいつものゲーセンとはな。おばちゃん、ジュース。お、ヤマト、ご機嫌だね。あ、ちょっと楽しいことがありそうでな。彼がテラーシュの戦士、確実に殺す。簡単なことよ。背中からナイフを差し込むだけ。間違いじゃないよね。アーシム様、間違いありません。サザンとシェルターのシステムに侵入し得た情報によると、そのものは条件を満たしています。いずれは戦士になる存在、暗殺対象者です。テラーシを殺すのに迷う必要などありません。速やかに処理するのです。分かっています。一大事君。何？なんだこの声。一大事君、逃げて。逃げ遅れて警察にとっ捕まった間抜けな奴がいるぞ。はっ、てめえか。話しかけんな。おやおや、誰かと思えば虫上がりの一大事ヤマトさんじゃねえか。ああ、留置場だったご。捕まってなきゃお前ら全員病院送りだったんだから。もう釈放されたのか。早かったじゃねえか。せぼけ。ほらどけ、急いでんだ。こっちもお前の相手をしてる暇はねえんだよ。
なんだてめえ、ついてきたのか。こっちのセリフだこれ。二人ともその辺にしとこうよ。テルさんよ、さっさとその手ごわいやつとやらのところに案内してもらおうか。はあ？お前も？こっちだよ。おう。どういうことだ、テル。最初からうさんくさいと思ったぜ。はめられたんだよ。大方俺たちがボコった奴らの仕返しってとこだろ。ここで潰してやるよ。ビビんなよ。ビビってなんかねえぜ。やれ。来やがれ。やるじゃねえか。そっちもな。これで終わりだと思った？まだまだ来るよ。なーに。なんだ？ロボットか。第二ラウンド開始。マジかよ。だからビビんなって。あれれ、喧嘩のプロであるヤマト君がその程度？どうしちゃったのかな。俺たちの動きは読まれてる。何？機械やろ。前半の立ち回りを分析しやがったか。だったらこのリズムに合わせて戦うぜ。俺の趣味じゃねえけどな。攻撃のリズムが変わって読まれなくなるってことか。ああ、ついてこいよ。よっしゃ、片付いたな。なかなかやるじゃん。でも やっぱ喧嘩バカのレベルってその程度だよね。程度だと？一歩得だ。俺の価値は俺が決める。
ほう。反則的な倒し方だな。どんな手を使おうが、勝ったが勝ちだ。さて、次はお前だぜ。二人ともおめでとう。の最終テスト、無事クリアだね。何？どういうことだ。ちょっと君たちの力を試させてもらったよ。偉い人たちがどうしてもってうるさくてね。なんだと？君たちに来てほしいところがある。目的の場所はこの先だ。こんなところに何があるんだ。いいからついてきてくれ。ゲート10。なんだこのエレベーター。こっちだ。新しいアトラクションじゃねえよな。このエレベーターでどこへ行くってんだよ。ちょっと説明が難しくてね。百聞は一見にしかず、君たち自身の目で確かめて。オブリビオンベイ、人々に忘れられし隠れ里。なんだと？おい、ちょっとどういう意味だよ。なんだよ、これロボットか。説明しろ。こいつが何なのか、ここがどこなのか、なんで俺たちをこんなところに連れてきた。やめなさい。誰だ。南さん。私はこのオブリビオンベイの司令官、南サイカ。君たち、これまでの平和でのんきな学園生活、楽しかった？はあ？それも、今この瞬間に終わりを告げる。あなたたちには、異星人と戦う戦士になってもらいます。なり、
今なんつった？何と戦うって？いや、わからん。異星人よ。はい。あなたたちに見せたいものがある。来て。なんだよここは。ホームシアターコーナーか。ブリーフィングルームよ。これからあなたたちにここがどこなのか、なぜここに連れてこられたのか、すべてを説明するわ。今から3年前、地球は異星人によって侵略された。地球が異星人に滅ぼされるまで48時間とかからなかったわ。西暦2118年、外宇宙からの来訪者ドラクターの侵略によって人類は 99.9% の人口を失った。地球には新たなコアが設置され、異星人による環境改善が行われた。ドーナツ地球、誰がそう呼んだのか。未来を失った人類を象徴するかのように、それは宇宙に浮かんでいるのだ。これが今世界に起こっている真実よ。これが地球？嘘だろおい。バカな！だって街はあんなに平和じゃねえか。そう、この町は平和。偽りのね。偽り？ついてきて。一体なんだよこれは。ここはシェルターイクシア。わずかに生き残った人々が以前と変わらない生活を送ることができる特別な施設よ。地球が侵略されたなんて俺は知らねえ。聞いたことも見たこともねえぞ。ええ、この町の住人は全員記憶を消されているの。生きる希望を失い、心を病んでいく者が続出してしまったため、私たちは仕方なくこの選択をした。次の場所へ行きましょう。なんだここは監視分析センター。
戦士のリクルートを行うわ。リクルート？この町には1万3000個の監視カメラが付けられている。それによって全住人の中から反射神経、高揚性、状況判断力、パイロットに必要な資質を満たすものを選び出す。まさかそれで俺たちが？そうよ。あなたたちにはローグと呼ばれる巨大ロボットのパイロットになって戦ってもらいます。あ、驚くなよ。喧嘩は好きなんだろ？正気か！できるわけねえだろ！落ち着いて。話はまだ終わりじゃないわ。こっちを。改めて紹介するわ。これがメガトン級武蔵。あなたたちが乗る戦闘メカ、ローグよ。もちろん訓練はきっちりと行います。安心して。そんなんでできるようになるわけがね。悪いが俺は降りる。おい！100歩譲ってあんたらの言っていることが本当だとして、なんで俺が戦わなきゃいけねえんだ。兵士でもねえのにそんなことをする義理はねえ。俺は帰る。ヤマトに過去を返しましょう。武蔵を動かすには彼らの力が必要です。今ヤマトを外すわけにはいかない。いいわヤマト君、あなたにあなたの過去を返します。なんだとは？連れてきて。なんだ、てめえら！バッカ、やめろ！てめえら殺すぞ！大丈夫、痛くしないから。なんだよ、お前。これでも腕は確かだから安心して。私はデューク藤崎。デュークって呼んで。それじゃ早速始めましょうか。ただいま。これはフィクションではありません。現実にニューヨークで起こっていることなのです。何？ SF 映画？そんなに面白いやつなの？謎の飛行物体によって都市が破壊されています。繰り返します、この映像は決してフィクションではありません。え、これテロとかそういうやつか？ちょっと見てくる。お兄ちゃん。
出した。洗いざらいな奴ら踏み潰しやがった。俺の家族を、皆を、この俺の目の前で。それを忘れることこそあなたが生きるために必要なことだった。だがしかし、ずっと胸に仕えていたものが取れたようだぜ。あの謎の頭痛、記憶の混乱、やっと腑に落ちた。少しヒーリングルームで休ませましょう。必要ねえ。大丈夫だ。南市でドラクターがイクシア領空域に侵入しました。すぐにランドアイにお戻りください。俺は決めた。戦うってな。行くわよ。はい。俺まだ決めてませんけど。あなたも記憶戻します。イブ主体、まもなく第一防衛ラインに到着。アンノーンとの接触まで20秒。レーダーシステム、レベル40で起動。エネミー位置確認。検知パネルオープン。トラックナンバー割り振り開始。状況は、敵の数は50を超えてる。これまでで最大級の攻撃部隊だ。すでにイブ主体は出撃させたよ。わかりました。おばちゃん、なんでここに。定食屋のおばちゃんは仮の姿。私はね、異星人との戦いにおいては管制オペレーター担当さ。天道さんはかつては軍の管制官。マジかよ。ここのクルーは街でそれぞれ別の顔を持っている。普通の人としての顔を。イブ主体が敵に接触したよ。さあ、発射。フレアおよびランドビーコン探知。発射。敵第一防衛ライン突破。ミサイル弾幕装置。消えろな。死んでも俺たちの家を守るぞ。敵は三方から接近。12時、2時、11時半。山本と姫は左舷対応。ラジャー。滝の宮沢は俺と共に中央から下降。ラジャー。滝、2機1体は。こちら。ダメです。多すぎます。上からも来
だ。こいつらか。こいつらが俺の。さすがの銀ちゃんでもこの数じゃ分が悪いね。どうする？武蔵を出しましょう。武蔵？仕方ない。二人には記憶転写でローグの操縦法を学んでもらうわ。ん？総員、武蔵出撃準備。攻撃部隊がこのシェルターに攻撃を仕掛けたようです。この町を破壊するというのですか？いいえ、我々の目的は破壊ではありません。ひよっこのあんたを出撃させるとは、南さんも思い切ったことをするよ。安心しな。こういう時こそ私たちオペレーターの腕の見せ所だからね。無理もない。短時間で過去の記憶を引き戻される。さらに記憶転写で操縦法という新たな記憶を植え付けられたわけだからな。くそ、緊張してくるぜ。なんだこいつ。こいつはトンキ、リュークが作った AI アニマルだ。戦闘に役立つ機能がついていると聞いているが。どんな機能だ？さあ、知らん。ヤマト、リュウゴ、自分のパイロットポッドは分かるな？ああ。武蔵、よろしくな。あのやんちゃな3人も覚悟の決め時かしら。坊やたちが一線級のパイロットと肩を並べて出撃とは世も末だね。メガトン級機体は人の極限の感覚を要求する。むしろ若者たちの中にこそその条件を満たす者がいる可能性が高い。彼らを差し詰め眠れる獅子。お前、仕方ねえな。おとなしくしててくれよ。パイロット認証1。
一大事ヤマト、システムロック解除。なんとなくだが、やることがわかるな。もともと機械は苦手な方なんだけどな。格闘ゲーム感覚で戦えるんなら大歓迎なんだが。記憶転写学習法は一瞬で知識を得られる代わりに忘れるのも早い。しっかり実践で焼き付けるんだ。武蔵は地球の技術を結集して作られた最強にして最新鋭の機体。最強の機体か。最強の俺にぴったりじゃねえか。無駄口はいい。説明を聞きなさい。えいえい。武蔵の操縦は3人で分担して行うわ。俺一人でも十分だって。今のあなたたちでは一人で全システムのコントロールは不可能よ。ああ、ヤマト君のコックピット1は全体の動きと攻撃システムのコントロールを行うわ。あえよ。リュウゴ君のコックピット2は防御システムとパワーマネジメント。要は身の守りと力配分ってことだな。理解したぜ。テル君のコックピット3はレーダーシステムと戦術コンピューターの担当ですよね。ええ、その通りよ。お任せください、ミナミさん。パラメータサイナス。メガトンストラテジーシステム連動、出撃ゲートオープン。じゃあ行こうぜ。ここから地球人の反撃だぜ。移動システム起動、戦闘システム起動、メインフレームモード、スキャニング。パワーチャージャー異常なし。上昇値50、60、70、まもなくチャージ完了。戦術コンピューター、戦場位置確認、地形マッピング形成。付近に敵影なし。坊やたち、駆動システムのチェックとして武蔵を歩かせてみるんだよ。やってみるぜ武蔵。お散歩するぜ。特権武蔵。
よし、うまくいってる。なんだかんだ言ってやれるじゃねえか。いい感じだ。だろ？よし、んだば、戦場に行くとしようぜ。待ちな、ヤマト。このまま移動したら武蔵の速度じゃ20分はかかっちまう。のんきにやってると味方は全滅だよ。一旦武蔵を分解して戦場まで運ぶよ。バカか、おばちゃん。こっちとら乗ってんだ。分解なんかできるわけが。できるさ。武蔵の体は3つに分解してキャリアで運べるようになっている。マジか。キャリアオートパイロットモードで発進。起動、スカイビルド、誘導ダイヤグラム同調、規定高度に到達。んじゃあそろそろ始めるよ。スカイビルド開始。ドッキングライン、誤差調整。ヘッドユニット回転、コンテアロック解除。機体アジャスト、ビルド面解放。1番キャリア、リリース。機体アジャスト第2段階。レフトアーム、ライトアーム同調。アームコントローラー接続。2番キャリア、リリース。レッグボーン回転軸合わせ。3番キャリア、リリース。メイン動力バルブ接続。エルブレード、アールブレード、ライン接続。超高スタキオンエンジン起動。スカイビルド完了。ヤマト、ワスプが接近している。この状態で攻撃されるのはまずい。なんとかする。おい、なんとかって。対角に誘導する。1ポセ30、28、75。ビーム反応増大、来るぞ。今だ。へどうよ。ワスプ2機消失。乗り切ったよ。まずいわ。地表まで機体の定管が間に合わない。ざっとこらぁ。こちら武蔵、一大事。ヤマト、イブシ隊長、大丈夫ですか？お前が武蔵のパイロットだと？部隊を退却させてください。あとは俺たちでやります。一気であれだけの敵を相手にするというのが武蔵ならやれる。おいおい、正気か。頼む武蔵。これは無理ゲーだろう。確かに普通なら絶望的な状況だね。やるぞ。お兄ちゃん、お兄ちゃん、みんな、やられたらやり返す常識だぜ。敵へ高速で接近中。早速おいでなすったぜ。
フォトンリボルバー展開。ロック解除、リボルバー出すよ。行くぞ武蔵。やったぜ。初めてにしてはいいんじゃない。ちょろいぜ、どんなもんや。周囲に注意して、まだ敵の反応がある。ぶっ潰してやる。ドラゴンパンチも使うぜ。待って、ヤマト君、勝手な行動は許可できない。現場判断でやらせてもらう。ダメよ、あなたたちはこちらの判断に従って。武蔵を動かす中枢はこちらなの。ミナミさん、ここは一つヤマトに任せちゃどうだろう。私たちはあの子たちの隠された才能にかけたんじゃなかったのかい。わかりました。エグゼキューティブメガトンパンチ。